これが猫ストレートです。このワームの特徴は、非常に猫リグのセッティングがしやすい、そして猫リグで使いやすいワームになってます。まず一番はこのヘッドにある、ホール、ネイルホールですね。ネイルホールが空いてるので、非常にこうネイルを入れた時にまっすぐ、きれいに、ネイルを入れることができます。さらに、ホールとして空いてるので、後からこう切り裂いて、ネイルを入れることがないので、しっかり、ホールドしてくれるので、ホールド性も高く使っててネイルが抜けることがないっていうのが非常に特徴です。その他に、ちょっと深めのリブ、それとこのふっくらとしたテールですね。これがこう、ボトムに沿ってリトリーブした時、あるいはズルビーた時に非常に細かなバイブレーション、小魚がそうですね、そこに何かをこうついばむような動きを演出してくれるというのが特徴になってます。で、サイズ的には 3.75 インチ、5インチ、5.8 インチ、6.5 インチの4種類あるので、そのフィールドで生息する個体の大きさ、あるいは、アピール力によってサイズを使い分けてもらえればいいと思います。あ、くったくったくった。猫ストレート 5.8 インチ、カッパリではやはり5インチ 5.8 インチあたりが非常に使いやすいサイズかなと、思います。その他ですね、こういった、ネコリグ用の針をセットするのもいいですし、逆にちょっとカバーが多いところではスナックレス系の、フックのセッティングで狙ってカバーの奥をこう探ってもらうと、非常に、超過が伸びる、ワームになってます。よし、猫ストしっかり食ってますね、いいところ。これもいいっすね。